ですね、これ一応ガーシーじゃないんですけど、どうしてもこの人たちのものを買いたいと、で、こっちに来てもいいよっていう人は、こういうふうにやってるので、まあ、単独で行っていただいてもいいですし、あとは、どうしても分かんないから、その場所まで案内してくださいって言ったら、多分、それは可能です。ガーシーのつもりじゃないですけど。一応、そういうふうなお客さんが増えるんであれば、ちゃんとガチでいっぱいお金物しても、全然いいですよっていう人たちには、ぜひおいでいただいて、秋田駅から徒歩10分もないです。5分ぐらいっていうかな。まあ、信号があるんで。それとちょっと分かってる人はさーっと行けるんですけど、分かんない人はちょっと時間かかるんですけど、これ県のイベント会場なんですよ。なんか県で建てたイベント会場で昔からあって、私が中学校ぐらいからあって、で下に、物産館もあるんですね。その階じゃないところの一番下に、で前になんかもっとたくさんの方々がやった展示会の同じ建物なんですね。で秋田駅が分かる人、分かるっていうか、秋田駅でまで来れれば歩いて行けます。で、本当に向かいがお堀とかあって表側だったら、城下町になってるので、お堀があるんですね。地元の。江戸時代から。そこの向かい側っていうことで分かりやすいんですが、展示会やってます。3階なんで、そこに泉州美術館っていうのもあるんですね。の横の多分いつも同じ部屋取ってるんで、イベントやってるところですね。で、どうしても分かんないのでっていう方は、お知らせいただければ、ここですよって、一緒に教えてあげることはできます。一応。別にそれで何かを得ようとか、そういうことは別に私は考えてないです。単に親切で言ってるだけなんで、お知らせすることはできます。でも、ね、東京とかでやるイベントとかってもっと敷居が普通に高いです。今は大体が常連さんにこういうのを配ってるし、入場にお金取るとかもあったし、まあ、そういうのじゃなくても地元のイベントだと、まあ、入場有料ってなかなかないんですけど、基本的にはそのなんか地元は推してるから、そういうふうにもっと敷居低くしてますが、都会でやるときは百貨店になんかうまいもの道みたいに入るときだったら別ですけど、そうじゃなくてイベントとしてやるときは本当に人を厳選してると思います。百貨店とかだと百貨店に来るお客さんをターゲットにしてて、誰でも一応見ることができるんですけど、その招待券とかもなく、売り子さんが着てるのの炎上上のもっと高いバージョンの、伝統工芸のバージョンなんですけど、そうじゃなくて、本当に、イベントやるよってこういうふうに告知するやつで、都会でやるやつとか、もっと出てるものが高いもの、すごい、本当に何百万するものとかと並ぶときとかのやつは、本当に安いものなんか出てません。で、今回のも安いのは出てません。本当出てないです。まあ、出てないってことはないんだけど、なるだけ安くっていう人たちは、この展示会というものにそもそも向いてないと思ってます。なんていうの、処分市みたいな、そういうの以外には向いてないと思う。処分市も、それも高いと思うと、その人たちにとってはすごく高いなって思うと思うんですよ。うん。なんかそういうのもあるんですけど、そういう処分市みたいなのを地元でやってるのあるんですね。で、車で 2,3 時間かけて毎年行ってたんですけど、それすらも本当壊れそうなやつとか、新品というか蔵に入ってたやつなんで、そういうのとか、あとちょっといいやつは全部出なくなりました。本当いらないものしか出ないっていう、B 級品と出なくなって、それも高いです。うん、高いです。高いものは高いですっていう感じなので、分かんないでそういうところに行ってもみんな買っちゃってみたいな感じで、節操なく買っちゃう人はなかなか厳しいなって思います。で、目利きできないからね、その人たち何でもかんでも買っちゃうと思うんで、選んだりとかもできないと思うし、でそういう風になっちゃうから、なかなか厳しいな。だったらメルカリとかそういうのすごい見てた方がいいんじゃないですかね。産地の名前を売って、
そうすると、まあ高くても出てきますよね。そういうので覚えていただくのが一番いいんじゃないですか。簡単な方法として。産地のお名前のもの、でもね、そういうのにね、ハッシュタグつけてめちゃくちゃなのも混ぜてる人もいるし、その嘘ついてる人もいるんで、なんとも言えないですけどね。高い方から見るような癖をつけないと、分かるようになんないと思うんで、まあそういうことですね。なので一応、そういうふうに、いけますよっていう話だけをします。